それでは皆様どうもようこそいらっしゃいました。今日はですね、非常にユニークなゲストがたくさんいらっしゃっているので、ざっくばらんな楽しい話が聞けると思います。今日コーディネーター務めますのは、さっきまでコーディネーターじゃなくてパネリストだった久米のメンでございます。話し合いの中で急遽私がコーディネーターになることになりました。で、やっていることは墨田区で T シャツメーカーやっております。1935年創業で、一応日本で一番最初に T シャツ作った会社でございまして、今着ております色丸首という、1万1000円ぐらいする T シャツがあるんですが、これが墨田モダン第1回で、選ばれました。ということで今日は墨田モダンなのでこれを着てきましたし、足元はスパイダーという靴を履いております。なるべく墨田区のものを身につけております。そして、公職でやっておりますのは商工会議所の IT 推進員ということで、無料のソーシャルメディアを使っていかに町工場とか商店街が情報を発信するかというのもこの10年来やっております。そして、ここ数年はですね、墨田区観光協会の発起人の理事といたしまして、スカイツリーだけではない墨田の魅力をどうやってみんなで発信していくかということを常に考えているわけでございます。ということで、東京の中でもそれを一生懸命やっている今日はお二方もお連れしましたし、墨田区が誇る若手のエースもですね、今日ご紹介しようということで、私がコーディネーターを務めることになりました。で、今日はですね、スミファのイベントですので、まず三田さんからですね、このスミファってイベントなんで始めたのかという話とか、あと廃材プロジェクトって素晴らしいプロジェクトもやられていますので、そのお話をまず最初にさせていただければと思います。じゃあ三田さんお願いします。こんにちは。改めまして、廃材プロジェクト、スミファ実行委員会をですね、やっております。普段は廃材プロジェクトというものをやっております。三田と申します。どうぞよろしくお願いいたします。ですね、じゃあまずちょっと自己紹介というか、廃材プロジェクトのことを簡単にお話ししたいと思うんですけども、廃材プロジェクトっていうのはですね、廃材っていう字はちょっと、いわゆる捨ててしまう廃材のものではなくて、配るという字に、あと、財産の財というふうに書きます。で、これで廃材というふうに読ませてるんですけれども、墨田区を拠点に今、始めておりまして、2年ほど前から始めてるんですけれども、墨田区はものづくり、ご存知のようにものづくりの企業がすごく多い町なんですが、そういった企業さんからですね、いろいろと出される廃材にちょっと目をつけまして、業種が非常に多様ですので、そこに出てくる廃材が多種多様で、もうすごく私もともとデザイナーをしてたんですけれども、非常に魅力的に見えたんですね。それでいろいろとその工場の、後継者の方たちを中心にですね、ちょっとお声掛けをして、で廃材をもっと生かしていこうというようなことを普段やっております。でこれ2年半ぐらい今やっております。で、その中でですね、いろいろと工場の方とのつながりが廃材プロジェクトのメンバー全体として出てきまして、でそんな折にですね、今回そのスミファというですねイベントの話も起こりまして、今回この機会も設けさせていただいた次第です。で、スミファ、こちらちょっと可愛い字でデザイン、はい、ちょっと分かりづらいと思いますね。どんなものになるのか、うちの T シャツの、ね、切り口とかも使っていただいてるんですけど、そうですね、どんなものになるのか、廃材はですね、例えば、今日ですね、ちょうどスミタモダンの2000発表、工場からいただいてきた木の削りカスですが、
廃材って言葉は素晴らしいと思うんですけど、やっぱり日本はもったいないって文化ありますでしょ。でも工場の普通の視点で見ると結構ゴミに見えるのがいっぱいあるんですね。私も町工場見学とか行った時に思ったのは、例えば天野製作所さんが有名な企業があるんですけど、そこが、金属のパネルをきれいに丸ごとで近くして無駄なく抜いた後のパネルがすっごい美しいんですよ。クリエイターの人とか案内するとみんなそれをねパシパシ取ってほしいって言うんです。だから多分そういうものが実は工場の現場にたくさんあるんじゃないかなと思ってた時に、皆さんがそういうことを始めてくださったんで、今そのプロジェクトがどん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 、まあ、気づきの連続でですね、大きなところであります。まあ、後でちょっとその万引きを見ていきます。スミパ、はい、スミパ、こちらの字、カタカナでスミパなんですけども、これはどう？はい、すみません、スミダファクトリー巡りというものを省略したものなんですね。これでスミパというふうに呼ぶ名前を付けたんですけれども、サブタイトルの通りですね、ファクトリーを巡る、つまり工場見学を隅田全域で行おうというような、イベントなんですね。でこれはまあ私も廃材プロジェクトというのをやらせていただいていて、いろいろな工場の方々との、ご縁がだんだんできてきた中で、まあ、廃材プロジェクトとしてじゃあそのご縁をですね、何か、さらにつなげるようなお手伝いができないかなということで、まあ、実行委員の一部になってですね、今やらせていただいているんですけれども、どんなことをやっているかというと、こちらにありますように、まず損価値のマーク、ワークショップですね、ものづくり体験を職人さんから直接なんか受けられるような機会ですとか、あとは目玉のマーク、工場見学ですね。工場見学、普段なかなか工場、町工場の中って入れないと思うんですけども、まあ、そういった特に入って見学ができるというものです。それからあとトークセッションはまあ今日ですね、なかなかものづくりについてですね、いろいろ語る、それをいろんな方たちとシェアする機会がなかなかないと思うので、そういったものを用意しました。それからあと工場直売ですね、これはですね、すいません、アンオーレが参りました。で、工場直売というのは、まあ、隅田の工場というのは割と家庭、人が直接使うようなものを作られているところも多いものですから、そういったものが工場で直接買えるような機会を、できたらいいなということで今回やりました。それからグルメ、これはですね、やっぱりものづくりとか、ま、町成り立ちっていうのは単にものづくりだけでなってるのは思えないんですね、っていうのを私たちもなんかだんだんやってるうちに気づきまして、町を歩きながらやっぱり飲食も楽しんだりですとか、そういったことで複合的に楽しめるようなものということでグルメの要素も入れています。それから最後に旗のマークツアーですね。でこちらが、いろいろなところ、まあ、工場見学をですね単に回るのではなくて、ちょっとテーマを決めて回ったらまた違う見え方がするんじゃないのかなというところでツアーを行います。私も勝手に観光協会モードで、まあ、本当の観光協会もやってるんですけど、勝手に観光協会モードでよく町工場見学をやるんですよね。ちょうどこの間もローズホテル横浜さんという、まあ、重慶飯店もやられてるグループの方の特別なお客様、まあ、山の手間なんですけれども、そういう方のバスツアーをやった時に、まあ、スカイツリーじゃない隅田区見てもらおうっていうんで、松山由志さん、無添加石鹸で知られてる松山由志さん、社長さんも最初は嫌だって言ったんですけども、無理無理お願いして見に行ったら、そういう、まあ、綺麗なお召し物を着た方が工場入ってるんですよ。白衣、大喜び、まあ、年齢でいうと、まあ、30から60ぐらいまでの女性中心でございますけど、大喜び、釜の中で石鹸炊いてて、それでそこに火星ソーダ入れる瞬間とか一番興奮してました。あと塩を本当に入れてね、塩梅こうやって包丁で見て作る、で石鹸切るのもねピアノ線で切ったりして、そういうのにみんな感動した。だから一番喜んだのは工場の人。だって工場の人は自分は原始的なことやってるなとかね、墨田区の路地裏で作ってるわけですから、まあ一生懸命作ってるけど今で褒めてもらわなかったのが、そういうおしゃれな格好した人がみんな感動してくれて、その後みんな喜んで自分たちの製品買ってってくれたわけですよ。ものすごくモチベーション上がって、今日も実は地域活性化センターでやった地域再生実践塾の受講生の方も来てくれた、その方をこの前ご案内したときは工場バージョンアップしてました。素晴らしいね、案内をしていまして、もっと分かりやすい。でも工場長に聞いたんですよ、これ工場長がやったんですか、社長に言われてやったんですか、違う、
社員の人がみんなどうやったらもっとみんな喜んでくれるだろうか、最後は観光バスに思いっきり手を振ってくれました。いいでしょう。だからやっぱり参加してくださった方は多分お分かりと思いますけど、やっぱり普通のもう決まりきったツアーとかも今は普通の人ね、飽きちゃってるんですよね。普段見れない工場で自分たちが愛用している商品をどれぐらいどんな人がどんだけ一生懸命やってる、住田だったら昔はねそういうの当たり前に見られましたけどね、飽きっぱなしで工場やってましたから、エアコンがないんでね、僕はちっちゃい頃とかもう通学路を通るたびに全部開けっぱなしで工場で鉄切ったりね、ミシンで塗ったりしてたからよく見えたんですけど、今見えないですか。なかなか見えないですね、はい。私の隣もプレス工場なんですけど、昔はやっぱり開けっぱなしだったんですけども、今はやっぱり音のこととかやっぱり気にされたりとか、住宅地化するんでね、閉じちゃうんですね工場はね。そうなんですよね、はい。そういったところがなかなか、まあ、難しい時代でもあるんですけれども、まあ、だからこそこういうふうにオープンファクトリーとかですね、そういったイベントっていうのの必要性を感じてますね、はい、はい、ありがとうございます。それではですね、オープンファクトリーの先駆者である、大田区の田中さんにお話しいただきたいんですが、まずちょっと飲んでていただきます。アイスクリーム焦げちゃうといけない。そしてこの、せっかくですからご説明いただいていいですか。アドリブで恐縮ですけど、この、はい、いいですか。ちょっとこちらに来ていただいて、はい、その間にゲストの方々にちょっと飲んでいただいて、一言その感想を言ってからスピーチにしていただきますけど、はい、どうぞ。ああ、はい、はい、はい、両国のちょっと端っこになるんですが、千歳の方から来ましたカフェデスイアンです。よろしくお願いします。お店の方が、お店の方はもう27年目になるんですけど、隅田川の支流の立川に面しておりまして、立川にお店が建物が移る形でカフェで永水庵という形になっております。で、そのありがとうございます。いおりを意味した形で何かこうお店のものもできないかということで、あんこのあんとその永水庵のあんをかけまして、下町らしいものをということで、あんおれというものを作らせていただきました。ちょっと甘味屋さんが両国も減ってしまったので、少し懐かしい味をということで開発しましたので、もし懐かしい味を試したくなったらぜひお寄りください。中身はどういうのがいいのか。でも本当に簡単に小豆粒なんですけど、粒あんと牛乳をミキサーで入れたので、そうですね、一切甘みを特に加えていないので、その素材素材の甘さだけで。そうですね、小豆の味が結構しますね。ちなみにおいくらですかこれ。600円です。600円ですか。はい、ぜひ。今で何言いました。教えします。どうもありがとうございます。ありがとうございます。私もやっぱりこういうツアーもですね、できればやっぱり女性の方にもたくさん参加してほしいんですよね。っていうのはやっぱりお財布握ってるのは女性でありますから、男性がいくら来てもなかなか買ってくださらないので、お金と時間のある女性にもたくさん来ていただきたいんですけれども、その時にやっぱり工場見学だけでもダメ、カフェだけでもダメ、非日常体験でどこにでもある駅ビルに入ってるような店とか六本木ヒルズに入ってるような店ではなくて、ちょっとね隠れ家的なお店でちょっとおいしいものをいただいて、隠れ家的な工場に行くっていうのが多分いいんじゃないかと思っています。そこで今度大田区もですね、まずあまり皆さん、大田区の人も住みたく来ないと思いますけど、住みたくの人もあまり大田区行かないと。え、そうですか。そして田中さんはですね、もう非常に素敵な方で、どこでお会いしたかっていうと、私東京商工会社本部の観光委員っていうのをやってるんですけど、そこでまず最初はお父様と会いました。お父様がですね、地元の大田区の商工会議所のリーダーにいらっしゃいます。でそこで、なんか同じ名字の人がいるなと思ったら、なんかやたら意見ばっかり言う人がいると。でなんか面白い人がいるなと思ってたら、実は次の時代のものづくりとかもの町おこしをですね、リーダー的存在だってことですので、今日はオープンファクトリーのことを中心にお話していただきたいんですけれども、後でアートの話をしてくれるかもしれません。ご期待ください。じゃあ田中さん、よろしくお願いします。僕の大事なことなんです。
大先輩より前に自己紹介でちょっと気恥ずかしい感じがするんですが、田中宏太です。よろしくお願いします。普段はですね、というか、ジョブとしての仕事は小さなあのビル会社、それから施工会社、デザイン設計事務所のようなことをしています。ただですね、それは半分ぐらいでして、残りの半分はその地域づくりとか、政策提言とか文化活動みたいなのを突き歩いておりまして、でどんなことになるかというと、先ほど久米さんのお話しされた通りに、久米さんとの出会いもそんなところにあるわけです。で今日はオータオープンファクトリーということで、お声掛けをいただきましたので、ちらっとその話をご紹介したいと思います。大田区といってもですね、先ほど久米さんがおっしゃったように、まあ普段生活者は行政区分なんか気にしないので、改めてご覧になることはあんまりないと思うんですが、これが大田区です。で、これが多摩川ですね。で隣接しているところはこちらが川崎で、世田谷、目黒、品川があります。でこちらが、羽田空港で、空港は大体行きますね、羽田空港以外ですね。それから田園調布、この辺にあります。はなかなか住めないですねどうでしょうで、蒲田、大森というふうにあるわけですね。で、後ほどご紹介しますが、今回オープンファクトリーを行う場所はここです。でそのオータクというのは基幹産業は製造業です。今だいたい4000社ちょっとの製造業者がいるというふうに言われています。これは前世紀は83年あたりに9000社以上ありましたので、まあ、半減してるわけですね。で、まあ、半減したとはいえ数だけで言えば23区で1番、になります。で、その内訳はというと10人以下の企業が 80% を占めています。さらにどんな業種かというとですね、同じ製造業でもちょっとそこは台東隅だと違うところなんですが、ほぼほぼ全部、機械加工です。で、機械加工といってもですね、これもまた最終製品の技術ではなくて、例えばこの製品のこの部分のこの加工といったような、工場が、精密部品みたいなものまあ精密部品から例えばそのこういう足を作るようなところもあるわけなんですが、例えばメッキだけしますとかね、その金属加工だけ、あの曲げ加工だけしますとか、そういう工場が多いわけです。で、そんな太田を舞台にですね、太田の観光協会、先ほど観光協会の話が出ましたけど、私も実は観光協会のアドバイザーをやっていまして、その観光協会と、首都大学東京、横浜国立大学、それから東京大学という3つの大学で、全部大田区の大学じゃないですね。そうな、大田区にね、大学がない。墨田区と一緒だ。ひどいでしょ。ちょっと東工大がかかってるんですけどね、それぐらいそれで、そのメンバーで、を中心にですね、ものづくりのまちづくりに取り組もうという研究会を作りました。僕の理解ではその産業振興と観光推進とまちづくりみたいなものを同一平面に、語る活動というふうに、僕は思っています。それでは次、もう一枚めくっていただいていいですか。これ、小さくて何が書いてあるのかわかんないですね、すいません。これがですね、その研究会のこんなことやりたいねマップです。と言っても私が作ったわけではなくてですね、そちらにいらっしゃるその先生一人今日見えてますが、大学の先生と学生たちが、作ってくれました。かいつまんで内容だけご紹介するとですね、大体、まあ、こういろんなプロジェクト、こんなことやりたいねプロジェクトがいっぱい書いてるわけです。この辺りがですね、先ほども久米さん、木本さんとお話ししてたんですが、町工場の跡がワンルームマンションになってしまうんですね。でクリエイティブの勇気がなくなってしまうというようなことで、墨田区もそうですね、そうなんですね、商店街も工場も、まあ、日本中そうだよねって話をさっきしていたんですが、そういったことなんとかならないのかねということで、例えば町並みルールを作ったり、そのクリエイティブ産業を誘致したりするようなこと、でもちろん人や建物や道具の魅力ももっと知ってもらうと、いうようなことができたらいいねというような、ものですね。でこちらは、これも隅田台東とちょっと違うところなんですけれど、太田はほとんど B2B といってですね、企業間取引の工場が多いわけです。でただそのメーカーが、高度成長ほど元気がないとですね、それだけでは支えていけないというようなことで B2C にもチャレンジしたいという工場がいっぱいあります。で手工業よりもちょっとハードルが高いんですが、まあ、そんなことにもチャレンジしてみたいねというようなことがあります。で、それからそういうことを展開するのには拠点が必要だよねという
ということで、まあ、何種類か拠点にもあるねということなんですが、例えばこういうふうに、皆さんが、集っていろんな業種の方々で話したり食べたりするようなところがあるといいねということで、今例えばですね、学生が考えたら町工バーというバーが欲しい。町工バーいいでしょ、ね、いいでしょ、ちょっと町工バー組合を作りましょう。それ町工場の建物そのまま使ったバーって意味です。そう本当はねって町工場の人たちも来るんだけど、そこに混じっていろんな業種の人たちが参加する。で、最後にですね、そういったもの全体をそのマネジメントしたり推進していったりするような行政でも民間でもないような事務局組織が必要だねと、そんなものができたらいいね、そんなことを考えているわけです。で、その行政でも民間でもない組織ってどういうものなんですか。どういうことでしょうね。 お楽しみください。まだ考え中です、ね、はい、考え中ですね、どういうセッティングだと、まあ、一番よく仕組みとして、回っていくのかと、で汎用性があるのかというと、まあ、もしあのあれさっきのルールと一緒に、まあ、一緒に考えたらいいなーなんて考えられたらいいなと思いますけど ね、はい、そんなことを思っているわけです。でこのうちの一つがオープンファクトリーということで、もう 最初のスライドに戻していただけますか。で、実施する場所はここ、分かりにくいんですが、かなり狭いエリアですね、まあそうですね、ただその全部歩いて回るには、ちょっと大変かなぐらいのエリアです。で、この内陸のこの辺りにですね、東急多摩川線という線が走っています。で、駅前には、どこにでもあるような商店街が、麗しくあるわけなんですけれど、下丸子とか武蔵日東という駅ですね、おっしゃるとおりです。で、こちらが、多摩川で、川沿いには高級なあの財閥系のリバーサイドマンションがあるわけです。で、久米さんおっしゃるように、キャノンの本社があったりという大工場がある。で、その間は住宅街で、その住宅街の中に町工場が点在しているというエリアです。2個進めていただけますでしょうか。三田さん、すいません。というわけで、これが太田オープンファクトリーということで、お手元にもひょっとしたら、チラシが回っているでしょうか。実は、まあ、分かりやすく宣伝なわけです。あ、もうすぐだ、12月1日、はい、そう、はい、で、第1回目はですね、今年の2月に、行いました。で、まあ、太藤さんなんかずっと素晴らしい活動をされてきてるわけなんですけれど、機械加工ではオープンファクトリーって珍しくてですね、まあ、なかなか画期的な、取り組みだったんではないかなと思います。で、なかなか評判が良かったです。ということで2回目もぜひやってほしいということで、この12月1日、に、1日だけ、なんですが、全部で26校の町工場を一般開放いたします。で、これなかなかハードルが高くてですね、商工会所とか行政のトップダウンでは町工場の親父は工場を開いてくれないんですね。で、それを学生たちが一軒一軒丁寧に回って、学生が回ったんですね。そうなんですね。どういうふうに口説いてくるんですか。やりたいんですけどという話ですね。で、最初はその地元に、お伺いして、で、こんなことやりたいとご相談するんだけれど、まあじゃあ回ってこいよというふうに、言われるわけです。で、そうするとこんなことやりたくて、まあ、心配はいらないと、コンサルは自分たちがするからというふうに言われて、最初はお前たち何も分かってないと言われながら、学生たちもリテラシーを1年でみるみる間に、上げていってくれるというようなことがあって、じゃあ具体的に何をするかというとですね、まあ、お手元のチラシをご覧いただいた方がいいかな。工場オープンということで、申し上げた通り26個の工場が、オープンになっています。整理券を受け取って、回る工場と、それからいつ覗いても大丈夫な予約なしでも見られてるので、はい、あります。で、それをベースにしながら、これもですね、スミマツアーとすごくよく似てるんですが、ターゲットや内容を絞った5つのツアーを行います。で、ここには書いてないんですが、プラスアルファシークレットツアーがございまして、バックヤードツアーというのをします。いいですね。なのでですね、ぜひ、ご予定が空いてらっしゃって、今日ご興味ある方はこの後私まで直接知らせていただければ、はい、バックヤードツアーご案内させていただきます。それから先ほど申し上げた通り、B2C にもチャレンジしたいね。ただこれは本当に慎重にやらなきゃいけないことなので、その前に何が取っかかりとしてできるかなということで、ちょっとした製品をガチャポの中に詰めた、社会実験をしたりですね、既存の商品を展示して、まあ、セレクトショップ以前の状態ですけれど、そんな感じにした、コーナーがあったり、いくつかの、こういうふうにご飯が食べられたりする拠点を設けております。そんなわけで、詳しくはこのチラシといっても、これも学生が、全部デザイン、
してくれているわけなんですが、すいません、ちょっと予算がないので本当にペラペラですけれど、頑張ってデザインしてくれたものです。で、そんなわけで12月1日、お待ちしておりますので、よろしくお願いします。これ今学生が中心になってってことでしたけれども、はい、まあ、実質発起人は田中さんと仲間です。ですね、僕も含めて、僕と大学の先生含めて5人、発起人の大人がおりまして、はい、で、まあ、工場の人はいるんですか？工場の人は今年から、去年はですね様子見だったんですね。今年は地元の工業会が主催者として入ってもいいという、だんだんやる気が出てまいりまして、今年は主催者で同じく名を連ねています。なるほど。ここは非常に、まあ、どこの町でもやっぱり参考になるところだと思うんですけれども、やっぱり町おこしはよそ者、若者、バカ者ってよく言われるんですよね。中から変えるのすごい難しいんですよ。もちろん中にね、元気な人はいないわけじゃないですよ。いるけれども、なかなか突破しづらい。長老がいたりとか、しがらみがあったり。むしろ外の人がきっかけを作ってあげて、2回目から乗ります。そういう形がいいと思うんですよね。おっしゃるとおりですね。隅田ではですね、今回はですね、もともとちょっとやりやすかった部分があって、横のつながりの経過あったっていうのが結構ありますね。フロンティアスミダ塾みたいな、あそこがとても多いと思いますね。廃材プロジェクト、フロンティアスミダ塾は私は卒業生ではないんですけれども、墨田区さん、墨田区役所でやっている、後継者の育成塾と言っていいですかね。そうですね、はい、で、これまで今第9期ですか、はい、9期ですね、9期まで行っていて、卒業生も9年ね。それはすごいね。毎年10人ずつ9年、もうすぐ100年。これはすごい。時間かかるんですよ。それの、まあ、卒業生だけでも100人ぐらいいるんですよね。でもそれっていうのはもう先輩後輩なわけですから、その業種とか関係なくですね、もう人間関係でつながってるわけですね。でそこはすごく大きいと思うんですよね。そうですよね。だからまあ一つは外からこういうきっかけを作る、三田さんもそうですけれども、アイデアを持つ人は外からやって、そして、本当はゼロからやるよりはさっき言ったような時間をかけて、横のつながりを工場で、特に後継者の若手で作っておくといいかなと思うわけです。あと田中さん、自己紹介で言い足りないところありますか？では会話の中で、会話の中で、ずっとキリがないので、木本さんまだまだいろいろちょっとメニューがありますので楽しみにしてください。じゃあ田中さんでした。どうも拍手でお願いします。では、お隣でですね、素晴らしいイベントをされていて、もう大尊敬している木本先輩のお話をさせていただきます。木本さんとはもともとね、某大手企業の日本のいいものを海外空港で売ろうプロジェクトでご一緒したんです。それで、そのプロジェクトがどうなったかちょっと行方はわからないんですけれども、でも木本さんとの、友情はつながってる感じでありまして、それ以来意気投合して、私が例えば台東区何かそのソーシャルメディア使ってどのコーナーみたいなことやるといつも一番前に座ってくれていてですね、それで、追っかけだし、追っかけ、まあ、本当は私が追っかけなきゃいけないんですけれども、それで、実現されている物町も行ったことある方がいらっしゃるかもしれませんけれども、多分、東京で行われているイベントの中の一番そういう美しい先駆事例だと思いますので、その話をちょっといろいろお話しいただければと思います。よろしくお願いします。ちょっと前の話でいきます。自己がでかいんで、今ご紹介いただきました台東物町で、実行委員、実行委員長をさせていただいております、木本ガラスの木本です。で、木本さんはもともとガラスの卸しですね。まあ、ちょっと最初に自己紹介しますと、はい、ちょっと半分宣伝なんですけども、してください、宣伝とか、手作りガラスなどの企画製造販売を80年やってる会社です。で、もともとは問屋だったんですよ。メーカーさんから作ってくれたものを我々が仕入れてお客さんに出たんですけども、当然競争が激しくなる、それから労力ばっかりかかるということで、80年の歴史の中で何をコンテンツにしたらいいのかなということで、ガラスの企画を始めた。で、作るところは分かる、売るところも分かる、足りないのは私の商品のセンスだけだと思います。で、それを、まあ、デザイナー、今日もお友達のデザイナーさんに書いていただいたんですけども、デザイナー、クリエイターが新しい価値を出すことによって、作るところは一緒、職人一緒、違う商品になって新しいマーケットができるということで、まあ、3年ほど前に、左にある世界で初めての袋の江戸切子、ちょうど江戸切子と申しますと、皆さん墨田区でもたくさんの方が作っていただきますけども、青とか赤とか紫しかなかったんですけども、真っ黒に、それも伝統的な柄じゃなくてシンプルモダン、今のそのライフスタイルに合うようなデザインを出しました。まあ、それによって、まあ、新しいマーケットができる。
これ作るのものすごい難しいです、ね、すごい苦労したんですよ、ね、つけてないからです、すごい。それから右の方にはちょっと見にくいんですけども、私もお酒大好きなんでワインとかビールとか飲み合うんですけども、ワインの瓶って飲み合ったら捨てちゃいますよ、資源の。でそれがやっぱり地球にはもったいないし、もともとうち食器屋なので瓶をちょっと溶かしてお皿にして、でそれを食器として今売ってます。で先々週まで山手線とか、山手線とか県営東北線の電車のところで、うちのために吉瀬美智子さんが宣伝してくれたんですけども、パナソニックさんがやっぱりエコへの取り組みということでこの商品を出してます。やっぱり飲み終わったものを、捨てるものを実はこれを作ってるのも都内なんです。墨田区の工場だったり江東区の工場で作っていただく、それをこの世界に発信しようということです。ここまででも木本先輩の素晴らしさがもう分かりいただけたと思うんですけど、さっきの3要素で言うと若者、バカ者系ですね年齢は私より先輩なんですけど、もうこの時点で普通の若い人より若いでしょうか。大体後継者の会とかにもないですが、あんまり元気ないと感じることが多いです、日本中。全くそう思います。思いますでしょ。ただ工場の人はそういうね、作るのは結構好き、作る技術は持ってるけど、今みたいに、ね、この黒切り子に挑戦しようとか、このワイングラス潰したらどうなるかとかいう冒険心がある。大体後継者とか移動しこるそういう考え出すとダメですね。本当はやっぱり駆動共同なんですね。総論賛成か無論反対なんですよ。ただまあガラス業界、まあ、中小企業、多分住宅、いろんな業界、やっぱりなかなか厳しいですよね。でそれみんな総論賛成じゃないですか。じゃあ新しいことやろう。うちじゃ無理だよね。それはうちのカラーじゃないよね。まあ、これも連続なわけですよ。でもそれを誰かがストレートで俺はやり続ける、俺はやるよと、私は腹くくってた。だから別にその特許が必要なもんでも全くの要はその必要な技術じゃないわけですよ。誰か我々でもできたわけですよ。誰でもできたわけですよ。だからそのやりに行こうというこの気持ちがあれば、まあ、こういう形になったんじゃないかな。たまたまの成功であるんですよね。だからやっぱり中心になる人は今日行政の方もたくさんいらっしゃってますけれども、じゃあこれね、形だけ持ってきて成功するかというとまずうまくいきます。やっぱり内側にいらっしゃるリーダーで、やっぱり木本さんみたいな無尽蔵のエネルギーがあって、しかも1回で諦めないで10年ぐらい続けるぐらい、ちょっとねちっこい深いところがないとなかなか難しい。あんまり褒めちぎるとじゃあこの後は台東諸町に行く前に、ちょっと台東区っていうのはまあ住みたいと同じなんですけども、区が23区内で最小です。で人口はなんと驚くなく3分の1、半分弱になったりとかですね。さらに外国人が1万2000人もいる、 10% です。まあ、国籍は取りません。で、事業所の密度が実は3位、製造業の事業者密度、家族じゃなくて密度も1位、問屋小売の事業所密度も第4位なんです。でところが残念ながら旧産業の増加が 21% で、嬉しいことじゃないんですけども第1位で、まあ、特にまあこういう出てる鶴瓶も含めてやっぱり2枚の現象になってるんですよ。でアジアにやっぱりその原因というのはアジアに製造業が移転している。で日本で勝ち残るためには何が必要なのかということであれば、高付加価値なものづくりで生き残るしかない。でそのためにはまあ墨田区対大田区も一緒だと思うんですけども、作るコンテンツはあるわけです。だからスピリッツはあるわけです。でそこに抜けてるのが、まあ、たまたま弊社でやったようなデザイナーと誘致、それから、まあ、子供の数が減っていくんで、小学校、中学校、高校がどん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 廃校になってしまうというところで、出来上がったのが台東デザイナーズビレッジ。いい建物ですよね、これ。これ私の出た小学校嬉しいような、悲しいような話です。台東区立、小島小学校、小島小学校で歴史が90何年あるんですけども、もう最後廃校、私のところには1クラス、1学年2クラス40人ぐらいかな、80人いて、それが6学年から500人ぐらいだったんですよ。廃校する前何人だと思います、生徒の中8人です。当然もう廃校が決まっちゃうと、当然、ね、親御さんいれませんから、まあ、そういうことになってきたときに、珍しく行政である台東区が新しいことをやってくれたのが、これで台東デザイナーズビレッジ。台東デザイナーズビレッジなんじゃいなということになりますと、まあ、昔の小学校の教室を区切って、デザイナーとかクリエイターとかこれから創業する方の創業支援施設、まあ、これ工作室、簡単に昔工作室で、その作業場になるわけですよ。
で、まあ、家賃として大体月、言っちゃっていいのかな、2万5000とか3万円とか、安いです。それから3年間しかいないです。いろんなもちろんハードルがあります。創業したい方とか、創業されて何年かとか、これがあります。ただ、ここで入ることによって、中にまあ村長っていう方がいらっしゃるんですけど、それの創業のお手伝いをした。販売の先だとか、こういうところで作ったらいいなとか、ということで。その結果出てきたのが、まあ、これ、ヒロコレッジさんのやつが、まあ、いろんなところどんどん出してこういうような、いろんなクリエイターがどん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 出てきて、できます。で、過去8年間出てきたんですけども、42組が卒業したんですよ。そのうちの半分が、区内に、すごいですね。ショップを作ったり、工房を作ったり。そのうちの11組がショップを出てきた。ということは、このエリア、まあ、ちょうどこのエリアです。要は台東区ってさっきのちょっと戻りますけども、北の半分に浅草があって上野動物園のパンダ作る、南半分じゃ何にもモニュメントないわけです、うん、それからさっき言った製造だったりその、職人が密集してるエリア、その真ん中にデザイナーっていう、いいとこにできましたよね、ですからその中でこれがちょうどついてるところがその卒業したところで、またラッキーなところに JR 東日本が2K54、はい、秋岡を作ってくれて、ちょうどの中でちょうどガード下で、まあ、ぜひ行ってない方に行っていただきたいんですけども、うん、あそこで50件ほど中小企業が、まあ、アンテナショップ券、いろんなものをものづくりをキーワードにしたことで、まあ、それでこういうような感じですね、うん、これ、まあ、その2万5000円でしたっけ、安く入れたけど、そこから出て東京の、ね、台東区に構えると結構最初ハードル高いです。ただやっぱり彼らはやっぱりものづくりをキーワードにしてるので、この周りにものを作る会社さんとか職人とか工場がたくさんあるわけですよ。なるほど。で、まあ後でも出てくると思いますけど、まあ、下北沢とか、うん、吉祥寺だとか、ね、三茶とか、一見お客さんがたくさんいるとか、来てクリエイターがたくさんいそうなところとはあるんですけども、ものを作ってないですよ。でもこのエリアっていうのはまあ同じ住宅区にしても同じなんです。結局ものを作るプラットフォームがあるんです。そのプラットフォーム の, このやつをどういうふうに活性化していこうかなというところで、まあ、本当にデザイナーの技術ができて8年も経つと、またその素晴らしいスーパースターが何人も出てくるわけです、ね、今も世界にこう出てきた方がもう何組もいらっしゃいます。ミラノサロンでも、デザインドームでも、アパレルでも出てくる方がいらっしゃる、うん、で、まあ、じゃあそれで、その出てきた人はこういう店、まあ、こういう店、これが MPU さんとかね、それからこれシュロさん、これもシュロさんに頼むんです。今ちょうどすみません、一つ戻してみます。今ちょうど渋谷の、なんだっけ、光栄で、のやってますけど、あそこにメンバーが何人かいます、ね。まあ、こういうような、まあ、セレクトショップで。あと、コケットさん、これ、カバン買うですね。とてもこれ、台東区に見えます。見えないですか。これ、御徒町ですから。日本にも見えないですね。7、8分のところですね。春日通りから、ちょっと、アメ横ですか。で、これがさっき言った 2K54 ですね。素晴らしい。で、この眺めがちょっと暗いんですけども、うん、まあ、要は高架下、昔の我々の言葉で言うと、難しいですけど、バタヤしかいないエリアですよ。あ、懐かしい。ゴミの修正所ですよ、懐かしい。廃品回収、廃品回収場の。で、その中でこうやってものづくりをキーワードにしてやっていく。で、ショップになる。この中、モニャー、モニャー、モニャーがあったけど、これも大丈夫です。で、それが今度、東京ウォーカー。いろんなその女性誌だとか情報誌に取り上げられるわけです、作業になる。新しい東京の手島とか、東京の新しい津田市。そうすると何が起こってくるか、ワイヤーがどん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 来るんです。それもまたちょっと忘れ物がありそうだと、うん。やっぱり彼らってネタ探しますが、先ほどもね、大手の流通業者さん、お目にかけになってますけども、やっぱりネタが欲しいわけです。だからこれ、多分、まあ、さっき海外のことつながりで木野さんだったんですけど、これからは、ちょうど私が若い頃はポパイとかね、あって、要は西海岸にみんな買い物に行ったわけですよ。雑誌編集者とかセレクトショップの人がね、何か面白いものないかって、ね、探しに行ったエリアが、じゃあこれ、じゃインドネシアの方とか中国とかインドの方がどこに探しに来るかって、ひょっとしたらこの辺かもしれない。今そういう気がする。何か面白いものをね、自分のところで仕入れたいっていう時に、昔だったらね、ちょっと青山に行くのか、北に行くのかもしれない。実はこういうところに来るかって気がしますよね。おっしゃる通りです。じゃあ、いよいよこの街。
物町知ってる人どのぐらいしたんですか。ビデオ見る人は物町知らない人が多いと思います。一応物町の説明をしてください。物町というのはですね、もともとデザーランドビレッジが年に一遍施設公開してたんです。で、例えば地域との交流であるとか、彼らのその卒業作品であるとか、そういうことをやろうということで、物町のことをやってたんですけども、ちょうどスカイツリーが、今年オープンになるということがもう明確に分かってましたので、これは千載一遇のチャンスだろう。やっぱりこのエリアを活性化する、でたくさんのお客さんにまずこのエリアを知っていただく、で最終的にはお金を落としていただく、何らか感動感動するためには何かイベントをしようということでデザビレのメンバーの取りまとめやってる鈴木村長という方と、我々地元のおっさん連中、うちみたいな企画さんだったですね、おさんいうところと、それから職人たちが集まって、去年の5月から、モノマチということを開催しました。で、コンセプトはというか、ものづくりに関わるその思い、地元の背景を知ってもらう、体験してもらう、珍しくお客様に喜んでもらう。で、台東モノマチというのは台東ものづくりの町で、ものづくりの魅力を伝える、ちょっと今日は、要は台東区で作ったものを台東区で販売しようと、で下請けから製造小売業の転換の契機になればいいんです。ここはポイントですね。本当に今回これやってる人分かったんですけどね、下請けさん、自分たちが最終商品に何になっていくか知らない方って、多分工場とか多いですね。そうですよ、どこで売っていくか分からない、いくらで売っていくか分からない、誰が買っていくか分からない、それがやる気のなさ。そうですで、ところが実際こう作ってみて、これ多分あのブランドのあのパーツのこれですよねって出てくるとか、だからそういうところと実際のじゃあお客さんと会話することによって、いきなり下請けから行こうよじゃなくて、そういう意識を持っただけでもやっぱりものづくりに対する思いっていうのは変わってくるわけですからね。ですからものづくりをテーマにした街を元気にしようということで、これ多分日本で初めての一つのキーワードで、第1回のこの町が、去年の5月に来たんですけども、この時は実は後から出てきますけど 3.11 の直後だったんですよ。やっぱり賛否両論出まして、やっぱり自粛モードだとか、やっぱりその義援金集めなきゃいけないんだとかっていうことだったんですけど、最終的には町が元気になることが日本が元気になることだろうということで開催しました。ものづくり経営企業、当初は16社です。要はいろいろ初めてやるわけですから、お金を出して、これ様子見ですよね、要は自主運営なんですよ。全然行政絡まずに我々のこのメンバーで始まったので、本当に手弁当でボランティアでやってるわけです。でそこでお金を出して、簡単にお金を出して動くわけですから、なかなか賛成していただくと割に合わない、合わないですね。そこですけど、ベースがね、下町なんで、要は祭りの森ですよ、お祭りっていうのはみんなで寄付して、ね、みこし担いでね、旦那するとやらなきゃいけないっていうベースがあったんでできたと思う。そこ重要ですね。でそれ代わりクリエイターを集めたのが80人で、あと飲食店、これ後でまたノウハウになるんですけど、こういった大きなイベントは飲食店、それからトイレに必須なんですよ、それのところを絡めてで第1回113、これが第1回の発起人で、怪しい人が一人いますけど鈴木村長と、公園のメンバーでスタートしました。まずは去年の1月の26日の第1回で、第1回目ができたのが5月で、モノモラルで、とにかく台東区ってのは上野駅があるわけですから、東北の震災に直結する窓口です。でそこが元気になることがとにかく日本を元気するだろうということで、もう本当時間がなかったです。最終的にフルカットはこれからしばらく経ってたんです。で短時間でできたんですけども、やります。でこれが一つのイベントの中で、ものづくり市というそのクリエイターによる手作りのフリーマーケット で通常のその古本屋とか古着じゃなくて、クリエイターが自分たちで作ったものを発表する場、それを持ってまたコラボレーションが起こるということで、これ佐竹通り商店街というのがあるんですけども、日本で一番古い商店街、2番目アーケードが一番目ですね。いうことだったんですけど、普段は、ざっくばらんに言うと人がほとんど歩いてない、少ないという商店街なんですけど、こんなに出たんです。商店街の人驚く。
30年ぶりです。30年ぶりです。今まで30年ぶりだったの。今見たら結構若い女性多いですね。そこがポイントですね。でその中でもいろんなケースがこれはちょっと続いていきます。もう今度メモして、ちょっとこれ覚えておいてください。これね、マンションの建築現場、さっきちょろっと一言言いましたけども、結局商店街が新岡島市の駅の A4 出口に直結、 A4 出口と直結だから後継者がいないと全部マンション。その時はたまたまラッキーなことでマンション工事中だったんで、こう引っ張ったから、もう常にどの写真見てもずっとお客さんいっぱい。このままいろんな色で、お客さんの年齢層非常に幅広いですね。でこれあの、これあの小島小学校の横が、これデザイナルビレッジの隣にある小島公園の角にできたカーマインさん、これデザビレの出身者なんですけども、去年の第1回のモノマチに合わせてオープンしたんです。おー素晴らしい。でまあ彼女がみんな4人とも東京芸大の OB なんですけども、まあそれもお店出しました。今芸大っぽく見えないとか見えないとか彼らって今すごい人気で、西武さん、そごうさん、いい松坂屋さん、大丸屋さん、大丸さんっていう大手流通企業にいっぱいいるんね。いい、それからあのエキュートさんとかね、そういうところからもいっぱいいる。まあこれ、まあ、これなんかもカーブコネ屋さん、ね、そのまま革素材を出してますね。これのパーツであったりとか、ね、これかあの柿森さんっていう手作りノートの人なんですけど、あの船前にあるんですが、これお客さん少ない。ラッシュアワー乗車、ね、乗車率 300% ぐらいの勢いになるんです。それがこの店に密集するわけです。まあ第2回が、私が実行委員長だったんですけども、いきなり増えました。いきなり増えました。参加メンバーやっぱり1回目でこんだけお客さん来れば当然2回目やっぱり加入しやすくなる。でただやっぱり私が実行委員長だって普段とこの辺悪かったで、今日みたいに雨だったんですけどもまあそれでもまあ1回目と比べて倍以上になってます。でまあ本当ゴールデンなので、まあ、それでもまあお客さんこんなに出てくるんです。第1回目さらに多い、どんどんもう街が本当人で溢れる。でちょっと大雨なんですよ。どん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 こう見たら楽しんで、ね、今日も来ていただいた方ね、私はそうですけどもいろんな面があって、これもなんか面白いこのやつをデザイナービレッジでこうパフォーマンスをやる。これはあのデザイナービレッジの中のパフォーマンスですね。これは今日彼らがインキュベーターとしてあのクリエイターが商品をお客さんと直接作る。楽しそうでしょ。楽しそうです。見ていただきたいのは参加しているメンバーも楽しそうだし、来ていただくお客さんも楽しいで、我々が運営するのはもうやっぱり満足になる。非常に参考にしてね、でとにかくあのデザインブレッジと佐竹商店を盛り上げましたけども、さらにこの次を進めて地域全体を盛り上げるためにはどうしたらいいのかというところで、第3回目にさらにメンバークリエイターと、そう、クリエイターあのまあ物町については3つの要素がありまして、1つは、物町という要はこの1枚目にあるものづくり系の企業が、職人での製造現場だったりパーツを販売したり製造プロセスを公開するというキーワードで、やや物を売るように、からクリエイターっていうのは先ほどの商店街の中でやるようなものづくりをキーワードにした、まあ、フリーマーケットから飲食店、そのまあ3つ、まあ、3個メンバーがだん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 増えてきました。で3回目、まあ、同じようにこれはまたお客さん、天気がやっぱり委員長変わるとこんだけ変わるのかなと天気良くて、これはあの隅田川の横にあるミラーズ、前橋の横にある飲食店のビルのワンフロアを貸していただきます。ここがスカイツリーにあるところでこう下着たものづくりで同じようにやってたんですけども、先ほどの佐竹通り商店街でやったんですけど、1回目、2回目、ちょっとマンションがどうしても立ってしまってスペースがなくなったということで、おかず横丁、おかず横丁渋いね、渋いでしょ。やっぱり昭和30年代、ね、本当3丁目の湯に出てくるような商店街で、ただ実際商店街としては正直手を出さないところなんですけども、ね、まあ、おかず横丁の横山委員長さんというのはこの趣旨に乗っていただきます。素晴らしい、
やるようになって、あなたのデータを入れてもイベントして、町中に人が溢れた結果、何人か。どうですか、ちょっと聞いてみましょう。知らない人に聞きたいですけど、知らない人で意見のある人。3日間で、まあ、こんだけのお客さん、これ、まあ、あのもの、さっき言った岡津横丁でマグロの解体ショーで、白鸚高校から和太鼓、パフォーマンスをやる。3日間。ちょうどさっき言った、山手線から浅草通り、隅田川、総武線に囲まれた 2キロ四方のところに250件出て、3日間やった自主イベント。ちょっと聞いてみましょうか。じゃあ1万人ぐらいだと思う人は延べなんですけどね、はい、2万人、3万人、4万人、5万人、6万人、競りみたいになってきてる。6万人いませんか。じゃあ正解どうぞ。正解は6万人以上、ね、ただ延べなんですけど、ちょっと全員のやつをカウントできないんで、それぞれのお店に来たお客さんを集計していくと、なんと6万人です、ね、じゃあ6万人のお客さんが経済効果になると、1000円買い取る人そんな6000万円ですよ。そんだけの経済効果なんで、で直接の経済効果だけじゃないですよね。のこおかず横丁面白いとかね、そうそう、飲食店だからこれを機にこの街でこんなことやってるから、ここで仕事をしたいとか、ここで住みたいとかね、ここに事務所を構えたい、実際非常に増えてます。今ちょうど蔵前あたり、蔵前エリアっていうのが、ちょうどまあアッシュコンセプトさんであるとか、まあ、さっきミラーさんであるとか、非常に、まあ、この情報試験に名前が出てくるところが、まあ、我々毎週のようにリサーチしてます。飲食店、それからクリエイター系のお店、もう毎週のように。そういった結果というのは、まあ、これが最後の打ち上げなんですけども、要はこんだけのメンバー、で、やった。で、その中で、実は第3回目で大きくあったのは、ボランティア、それからサポーター、それから大事なお金のスポンサー。やっぱりこんだけのイベントを2キロショーでやってることは、我々当然メンバーは実際にそのイベントをやんなくちゃいけないんですね。でそこにはお客さんがたくさん来るから、ご案内もしなくちゃいけない。で、それから整理もしない。受付もしなくちゃいけないというところで、まあ、今回は、ボランティアを、百数十名ご協力いただきました。でそのボランティアの満足度も非常に高いです。それから、労力は出せない。それからお金は出せないけども、例えば今で言うとウェブで告知してくれる。Facebook、それから Twitter、ブログでどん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 紹介していただけたり、こういう方を紹介してくれるというスポンサーの方もたくさんいる。それから、まあ、お金をどうしても、まあ、運営上お金は最低限必要ですので、そのためにはその、スポンサーのご協力いただかなくちゃいけないというところで、まあ、いろんなネットワークの中で、例えば日本航空さんとか、それから台東区内にある、大手の企業さんに、まあ、それなりのお金をいただいて、運営で、先ほども申し上げたように、要は参加するメンバー、来るお客さんも運営する側もボランティアもみんな満足度も高いので、じゃあさらにまた来年やりましょうという時には、もう今ボランティアだけの応募だけでもそうという。で、まあ、今後、まあ、もう一回整理しますと、予算ゼロでスタートして、まあ、近年退職とか私みたいに言うんですけど、113人でしたところがもうこんだけの規模になって、で最初は私の考えが1万人近かった。私の時で大雨だったんですけど 1.5 倍になった。それが最終的には6万人ということで、これも皆さんと一緒に作り上げたイベントで、決してその押し付けでもなければ何でもない、それぞれみんな手弁当で自分たちいろんなノウハウを持っていて、熊井さんだとかね、皆さんのノウハウをちょっとずつこういただきながら、もうとにかく明るく元気に楽しく街を盛り上げましょうということで、でそれでどういうことが起こってきたかといいますと、ここがポイントだと思います。やっぱりそのものづくりとクリエイターの街というものが定着してくるわけですよ。で、まあ、あと台東の街っていう言い方と勝ち蔵っていう言い方というのは両方で言うと、御徒町から蔵前に行く、まあ、屋根線に南部地域です、ね、そうですね、台東南部地域、はい、台東北部地域は屋根線だとか、うん、まあ、浅草上野って気はすでに出来上がってる感じですから、まあ、これからのでなんかクリエイターが絡むとなんとなく楽しそうとか、これから変化しそうというところで、まあ、このような雑誌出てくる。まあ、日経 MJ さんが一番勝ち下ったことは続いているんですけども、やっぱり卒業生が中心になったイベントもどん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 出てくる。
インテリアライフショーも出る、ギフトショーも出る、ね、光にも出てくる、いろんなイベントがどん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 やる。でそれのソーシャルメディアで Facebook でみんなどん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 入っていくわけですよ。今日スミファのね、あの Facebook のやつはすごい勢いでどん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 皆さんと流れてる。そういうことになってます。それで次に起こったことも何が起こったか、コラボレーションがスタートする。なかなかこのエリアにあってもやっぱり同じ業界、うん、同じ町会っていう区切りがあるんだけども、閉じてるんですよね。で、ね、本当にクローズなんですね。久田さんはそれでクローズです。クローズされてると思うんですけども、だからそれをこういうイベントでこう集まると、こういう雰囲気で話してるわけですよ。で、うちこう革小物で歯切れが出てるんだけど、なんかできない。いや、それじゃあノートのカバーにしよう。だからあ、それ箱押ししたらいいんじゃない。コラボレーション。それを諸町のイベントでやると、3箇所動くことになる。それを10企画やったとすると、ね、ルートが30企画になるんですよ。動線がどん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 できる。と同時にビジネスチャンスも増える。で、まあ、それで最終的にこうやってやると、これ、ニューヨークの倉庫って皆さんね、行かれたことある方もいらっしゃるんですが、昔は繊維の工場街の最先端だったんです。で、その辺も落ち込まれてなってきた。でもそれ、今どうなったか。最先端のファッションに来るんだね。ファッションもあると思うんですけど、ね、ニューヨークの総合地区、そんな感じにこうなってきたよ。ニューヨーク、パリ、ミラノ、フィレンツェ、フィレンツェから家畜ラン、ものづくりで人を集め、世界を作る。話そうなんでしょ。そうだ、実は不自然じゃないね。ああ、そうだなって。さらっとこういくような勢いで小学生を知らずは発揮しそうだね。じゃあぜひ皆さん拍手してください。公開というメンバーとして、まあ、今お話しいただいた3人の方は、まあ、社会起業家です。本来やったら国とかね、地元の自治体とかやらなきゃいけないことを、まあ、勝手にやってるということであります。そして、まあ、十何年前に私インターネットを始めた頃はインターネットのこういう集まりがすごく盛り上がったんですよね。その社会とかね、いろんなところで盛り上がったんです。今ね、この観光まちづくりが一番熱いんです。そういうところに大体もう日本中でこういうことが起きてます。で、まあ、今の3方見てもつらそうにやってないじゃん。これがポイントです。これね、行政の商店街活性化の人はみんな死にそうな顔してます。行政ダメだしっていう感じなんです。違うんですよ。ここがポイントなんです。趣味でやってるんですよね。大人のホビーとして最高なんですよ。ここがね、皆さんぜひ最初分かってほしいところなんですよね。このさっき三方よしの話しましたけれども、やってる方も楽しいし、ボランティアも楽しいし、お店の人も楽しいし、お客さんも楽しい。こういうことがやっぱりある種発明されていく必要があると今のお話を聞いてますます思います。でやっぱり諸町進んでますけれども、どこがいいかっていうと、僕が嫌なのはね、ちまちまそれぞれのセクターでやってるのが嫌いなんですよ。クリエイターはクリエイター、ね、大学は大学、商店街は商店街、よしよし一緒になんですよね。バーンと広げて、普段接点ない人、隣にいる人、何やってる人か分かんないっていうのが一番良くて、この前台東区と墨田区で面白いことやろうって時に私も申し上げたんですけど、たまたまその日、クローズアップ現代で MIT メディアラボの伊藤浄一さんが出てたんですよ。 MIT メディアラボって世界で一番変な人が集まる大学組織なんですよね。そこの所長が今日本人なんですよ。大学出てない、昔デジタルガレージって会社の社長、いろんな仕事転々とした、まあ、デジタルトラさんみたいな人ですよ。その人が抜擢されてやってるんですけれども、言ってたのは今のことなし、なるべく変人を集めてつなげられる、そういう人がやっぱり町おこしに必要で、今のお三方はですね、いろんな人とつながれますね。もう本当そうですね。去年1年、私56歳なんですけども、はい、まあ、こういう性格だから結構友達多いんですけど、去年1年間だけで名刺はね、2000枚ぐらい集まりました。ただ記憶力はなくなってきた。だんだんと、ごめんなさい、そこは問題ない。顔も多くてもあるんですけど、でもそういったものを、やっぱりプラスプラスで考えるんです。なってったらそれで観光反応を起こす。どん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 集めていくわけですよ。ね、その中で集まっていくと何か起こして、でなかなかそれで、まあ、行政さんにね、いろんなこと絡んでくると、頭の上から考えると、行動がワンテンポ遅れるんですよ。ただ、祭りの上ですから、わーっと盛り上がったら、まずやりましょう、うん、で動いておかしかったらまた帰ればいいし、やめればいいし、うん、まあ、この町も結局短い時間でこう動いてた、うん、
中では試行錯誤の連続です。試行錯誤、柔軟にやっぱり柔軟にやってでその後はみんな大人ですから、さすがにこれはおかしいよってところはそれはすぐ分かるんで、だすぐ軌道修正する。でも最初にその動かす最初の一歩がなかなかそのさっき言った行政主導であったり、なんか重たい形だったり、やっぱり本人のテンションのことになりますから。そうですね、我々まず簡単に途中で泣いちゃいますよ ね、 ね、そこで変な商売があるとにかく元気で盛り上がりましょう、街元気にしましょうっていうコンセプトがみんな一緒だから、その中でそれを持ったことでそれぞれ意見っていう言って動く、でそれをコンセンサスへ行く、で途中で主要修正していくっていうのも試行錯誤ですね。やっぱり見る前に聞くとか走りながら考えるっていうのがこういうイベントなんですね。でここからはフリートークでいきたいと思うんですけれども、まあ、今の話を聞いてですね、例えば三田さんももう先輩がやってることなんで、これからこの隅はとりあえず持ってきてるんですけど、未来にどんどん進化していかなきゃいけないと思うんですけど、どんなことをやりたいというのは。そうですね、やっぱりそれぞれにですね、隅田も台東も太田もですね、まあ、成り立ちが違う中でですね、それぞれに独自のイベントをされてるなというのを今日改めてですね、ちょっと確認できたかなと思うんですけども、そうするとやりたいこと言っちゃった方がいいですよ、これいろんな人が来てるから。そうですね、もうこれからやりたいこと、これやりますって言っちゃった方がいい。だってさっきビルのフィレンツェカチクラとか言ってるから、50歳から言ってるから若い人がね、そのちまちました方がいいじゃダメです。そうですね、はい、なんか今回ちょっとスニファの中でですね、ものづくりのための、空き物件ツアーというのを組み込んだんですね。でこれは一見全然なんか物件ツアーなんてものづくりと関係ないんじゃないかというような、ことも言われたりするんですけども、まあ、私の中ではですね、まあ、オープンファクトリーの、なんですかね、工場開きの方が、隅田のものづくりで今を見てもらうとすれば、物件ツアーの方はですね、ちょっと未来への問題提起といいますか、提言といいますか、一緒に考えてみようよということで、やっぱりものづくりの、工場とか、工房っていうのはだんだん分散していってしまってる現象があるんですね、なんですけれども、そういったところで、まあ、これから廃業しちゃうんだけどっていう方もいる中で、その空いてるスペースをですね、何かその新たな人が使う、それもできればそのものづくりもですね、新たな担い手に来ていただければ、ものづくりの DNA も多分町としては継承性だから進化していくと思うんですよね。だそういうきっかけとして物件っていうのは絶対に重要ですよね。さっきの双方みたいにするためにはね、まあ、このまさに今日舞台になっているこの水光さん素晴らしいでしょ。 あちらに社長さんがいらっしゃいますので、ちょっと社長さんに拍手を双方をね、こういう文化スペースにしたりシアターにするっていうような人が出てこないとマジでやっぱり活性化しないですよね。しないですね。工場のままで使ってもいいし、さっきの田中さんのは町工場、町工場って言ってましたけれども、あれはどうやって物件探したんですか。あのね、町工場はまだ営業できてるわけじゃないんだけど、はい、臨時営業します。はい、ちょっとした何軒か集まってるその工場長屋みたいなところがあって、まあ、そこがいいなという。工場長屋いいですね、なんかね。あとね、そちらにいらっしゃる先生が考えたんだけど、工場町屋という工場町、さっき出てましたね。そう、うん、で工場町屋というのは下駄箱工場のことで、1階が工場、2階が住居の建物がいっぱいあるんです、ね、一番いいんですよね、商店街の工場も。それ要するにね、生活があるわけですよっていうなんだけれど、それなんとか付加価値をつけられないかということで、工場町屋という名前を呼んでリノベーションなんかできたらいいなと思ってるんだけれど、先ほども久美さんとお話ししてたんですけど、その地価がね高いんですよね。で特にその太田なんかは、割と地価が高い地域であって、でこの辺りもスカイツリーができると、よくも悪くもまあ上がってくる。マンションになっちゃうんでしょ。そうです、大体マンション、相続とともにマンションになってしまうんですね。でまあそれになんとか、みんなでスキムができないかなというところで、これは日本全国割とそうですから、特に東京はね、そうなんですよ。このスキムをみんなで考えましょう、本当に。うん、例えば工場地帯っていうのは上に高く建つからマンションになっちゃうんで、そこは考えようでね、これは行政の人の仕事かもしれませんけど、じゃあ一回そういう素敵なね、工場にしたり、工場場、町工場にしたりとか、あるいは倉庫みたいなギャラリーとかこういうスペースにしてくれた場合は、容積率緩和してあげるよ。まあ普通ファミリータイプのマンションにすると容積率緩和があるけど、違う、コンビニ作るんだったら下にね、そういうものづくりスペースしてくれ、アンテナショップで。アトリエでもいいし、そういうの作ってくれたら、してその上に住んだら、じゃあ2回分プレゼントしてあげるよ。これどうですかね。いいですね。
いいでしょ。そうしたらそれ物件ね、そういうのがもう町中どこも同じようなコンビニができるんじゃなくて、大田区、台東区、墨田区はどんどんそういう、ね、1階にさっきのちょっとこれ本当に日本みたいなお店ができたり、あるいはちょっとかっこいいねワークショップいつもやってるような工房ができたりとかカフェができたり、そういう楽しい街ですよね。そうですね。あとはやっぱり、これはもう実際にやってるところがあるんですけれども、現状復帰義務っていうのが新しくクリエイターの人がね店出すとき大変なんですよ。かっこいいお店したけど、あとは最後スケルトンにして返さなきゃいけないっていうのが大変なんで、あるディベロッパーがその友達、まあ、大体アーティストの友達は友達似たようなものが好きだからね、じゃあこの和モダンのインテリアそのまま使って他の店にしてくれる、田中さん連れてきたら現状復帰しなくていいよっていうルールをね1個だけ作らないで、居抜きってやつですね。そう、居抜きでやっていいよ。その代わり最初おしゃれにして打ってもらう必要があるけど、そうしたらもうね、どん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 その町にそういう人が出て、でその人たちは例えば手狭になったからまた同じ町でちょっと違う物件するかもしれない、でまた友達が来るっていうと、ちょうど台東区で今起きてるみたいなことだよね。どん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 かなり、まあ、ちょっとはですね、確かに南青山とかね、はい、ありましたけど、やっぱりね、いろんなクリエイターの方がやっぱり今目は東に向いてますよ、うん、実際たくさんの方が人が来られてますし、本当それが町としての魅力もあるし、作る件も持ってる、それから今はとにかく脚光を浴びてる、やっぱり脚光を浴びてるんで、あとまたいろんな素敵なお話、うん、皆さんおっしゃっていただけると思うんですけど、やっぱりそれはチャンスはやっぱり生かした方がいいと思うんですよね。ちょっと次の話に突っかかっちゃうかもしれないんだけれど、クリエイティブタウンっていうのを、まあ、日本中いろんなところが立候補してますよね。だけど大抵ね、その生産の製造の機能を持ってないわけですよ。でただその僕今日はその資料を持ちしなかったから、本当はねそのスライド3枚2枚に収めてくれって言ったの、言われた。それで今日その映像をご用意してないんですけれど、パブリックアートのプロジェクトを持ってまして、でそこでもね、ルールを一つそのプロジェクトの中で作って、なるべく地元の工場で制作することというふうにルールを敷いたわけですね。いいですね。で、そこで大きなそのパブリックアートを地元の工場で作るわけです。で今のその芸術家っていうのはトンカントンカンやって作るわけじゃないんですね、ほとんどの方たちが、芸術家もデザイナーも。なので、実際にその作る技術がないと具現化できないわけです。クリエーションならない。でなのでやっぱ本当はそういう製造もできるというようなクリエイティブタウンというのをやっぱり東京で打ち出していきましょう。素晴らしいね。でそれはその手工業もあれば、機械加工もあるので、それぞれの地域のいいところがありますので、でそれを合わせて、出していけたらいいなというふうに思いますけどね、うん、今ので思い出したんですけども、私今年大地の芸術祭のちょっとだけお手伝いしたんですね。 T シャツ作ったり現地に行ったり、そしてあそこでやっぱり地域密着でいろんなパブリックアート作るんですけど、一番美しいものの一つはその地元の集落に住んでる人のシルエットをね、作った若い工房アートの作品がありますね、うん、それで僕が感動したのは、最初はなんだこれ気持ち悪いなと思ったおじいちゃんおばあちゃんが、自分のね、最愛の奥さんが亡くなってから毎日そこに来てそのおばあちゃんに語りかけるなんて映像があったんですよ。でそれは30万円ぐらいでできたらしいんです。要は金属パネル塗りただけでは大田区の世界でしょ。だからそういうふうにアートっていうとなんかやっぱりね有名な先生とか連れてくるって話ですけど、そうじゃなくてね、その地元の諸町に参加した地元の良さ分かる人が地元のものを使って地元の人が喜ぶのが一番いいですよね。だ例えば墨田区でもやりたいなと思ってるのはスカイツリーがあるけれども、まあ、1回登って終わりになっちゃうといけないので屋上がいっぱい見えるんですよ。だ屋上をタダで貸してもらってそれで公募してね、それで屋上タダで貸すから屋上アートでやって見えるようにして登る。それは地元のまあ、できれば地元に住んでくれたアーティストが考えたものが地元の人も喜ぶものを作って場所代タダにして、で、まあ、材料費ぐらいでしょ、うん、材料費はみんなで出し合って、うん、して作るのが場所代、ね、観光アートとかありますね。ありますから、ね、ありますから、あれと同じようにね、うん、墨田区スカイツリーから見た、そうなんですよ、どこかの工場の屋上に作ってで、それをマップにしてね回って、そして同時にスミパ的な工場見学できたら用できますもんね。やっぱ工場を作る拠点がいっぱいあるってことは、まあなんか作りたいなと思ってそこに行けばできるってことなんですよね。本当はね、で敷居が高くて一般の方はなかなかそれを踏み越えられないかもしれないけれど、そういう街が楽しくないはずがないですよね。今度北斎美術館、瀬島和代先生、世界の瀬島さんが作ってくださるんですよね。
あのプリツカー賞、建築のノーベル賞、あの江東区になんかアトリエがあるそうですけど、ほとんど町工場らしいですよね、うん、本当だったらね、なんかあの港区あたりのちょっとビルに入ってそうだけど、町工場らしいですよ。あの今あの僕もアートプロジェクト一緒にやった、売れっ子のイケメンアーティストの縄光平さんというのがいるんですけど、飛ぶ鳥落とす勢いで、彼はその京都のサンドイッチ工場を改装してですね、そこに世界のクリエイターがみんな来て寝泊まりして物を作るあのウォーホルのファクトリーみたいなもんなんですけどね。ファクトリーそういうようなことをされている方ともいらっしゃいますね。ありがとうございます。そしたらあの木本さんは、まあ、今実行委員長はとりあえず言ったんですけど、多分、でも企画はもう山ほど出ると思うんですけど、これからどういう形で進化するんですか。やっぱりとにかく冒頭に言ったように、作るコンテンツがあるやつを皆さんに見ていただく、知っていただく。で今日もセルファンここに来る前に3軒ほど工場を見てきたんですけども、今日もたまたま友人のデザイナーと回ったんですけど、見る角度が違うわけですよ。例えば金型のプレスの機械のところに行ったんだけども、質問は革にこんだけこう絞りができますか。なるほど。で、思いもしないでしょうね。そのうちの人から見ると、何これっていうことだったんですよ。でもそれがイマジネーションであり、発想であり、新しいきっかけになる。だから末端のお客さん見ていただいて、興味を持っていただくのも一つ大きだ、うん、あとはデザイナーさんとかクリエイターさんとか、ね、クリエイターさんとか2番目、それから異業種で、実は私ガラス関係やってるんですけども、今日見に行った工場の中で質問したのは磨きの工程なんです。なるほど。ガラスってのはやっぱりこう削った後でやっぱり磨かないと光沢出ないんですよ。で、その金本で、あの風原スプリングさんも言ったんですけど、あれステンレスのものを磨ききれいにしますね。多分違うとは思うんですよ。でも何かきっかけになったらそれがこう繋がるわけじゃないですか。そういったそのことを観点にいろいろ工場をこうさせるというか見ていただく。で、台東物町でやった時でも、まあ、台東物町は工場っていうのは割と職人さんが多いと思うんですよ。革すき屋さんだとか箔押し屋さんだとか、革をこう薄くするんです。革すきだとか何のことはないってことなんですよ。見たい人は、ね、3時間見てるんです。3時間うわそれだけオタクですね。それだけ見てる。でもそれをまた見に来るわけですよ。分かります。だからそういったところにフォーカスする。じゃあそれを次どうやっていっていくっていうところをこう考えてやっていくと、本当にそのエリアっていうのは見られてる方の親父はどういう反応ですか。いや、だんだん喜ぶじゃん。だんだん喜ぶという特徴がある、ね、最初に嫌がってだんだんね、まあ、本当にさっきね、工場を誘うとね、最初嫌がってるところを一回とにかくっていうふうにこういう方が口説いていらっしゃると次からはいけるんですよね。工場、職人さんってやっぱり面倒くさいんですよね。別に見せるためにやってるわけじゃないし、まあ本当に6畳一間までやってるところで人が上がる場所もない、自分の置いてある段取りありますから、そこを崩すわけですから、すごい嫌がるんですよ。でもそれをとにかくやりましょう。こうやって物増しというまず企業を話して、それから、まあ、その学生さんを使うというのも一つの方法ですけど、あとはやっぱり地元の町会だとか、祭りやってるからぐつぐつつながりがあるとか、そこに若い女性一人か二人連れていくと、ほとっと落ちますよ。そこは非常に重要なところなんで、メモしておいて。さっきお話ししてたんですけどね、今そのアーティスト、まあ、だんだん作家主義になってきていて、アーティストとかバイヤーとかショップまでは、いろんな雑誌とか、テレビ番組とかで、注目を浴びるわけです。ところがね、なかなかね、技術とか風土とか原産地とか、道具とかそういうところにまでまだ行ってないんですね。で、ぜひこの方々と一緒にやっぱそういう新たな装置を基軸にしてどう編集できるかというところもすでにやってらっしゃるので、その基軸にもう新しい本当のクールジャパンができないかなと、クール東京がしたいねという話をさっき、しておりました。そうですね。編集っていうとなんか難しく感じますけれども、要は実際にこういう人に来てもらいたいなって人と一緒に町工場に行けばいいんですよね。そう、例えば隅田モダンですごい素敵なね、組み立て式の椅子が選ばれてある、増田さんって伝統工芸士がやってるんですよね。で、この前隅田区大好きな小高さん、ご存知の方が一緒にビデオに行くって言ったらね、やっぱりこんなのに喜ぶのみたいなものをみんな喜ぶわけです。例えばカンナが綺麗に並んでるだけでね、すごい感動する。ちょっと削っていただきますか。普通に削るわけです。このカンナくずは何ですか。だからこれが観光資源であり、それがきっかけになってこの人の作ったものを買うんだっていうことに気づいてもらえば、これでいいんだ。
そういう感じで、オープンファクトリーのきっかけは、あの大田っていうのはその町工場の見学の修学旅行とかも退去で来るんですで、さばききれないの10人ぐらいの、さっきお話ししたように10人以下のね、工場なんで、で、行政も困ってるわけですよ。で、それをなんとかしろというので工場ツアーをいつも観光協会で組まされるわけで、ところがですね、行政とかそういう産石の産業系の産石には、その工場関係のデータっていうのは膨大にあるんですけど、あの全て技術の本当に細かい部分の話だとか企業データなんですよ。それどこ行っていいのか分かんないです。で、なので本当は工場の価値っていうのはそれだけじゃなくて建物とか人の面白さとかね、人ですね、道具の面白さとか道具、ね、で建物も今もう風情の灯火ですけど、今だったら木造のね、いい雰囲気が残ってるわけです。でそういったようなもの、それから生活全部もう面白いねっていうことで、そこで違う分野の大学の研究室に、そういったアーカイブ調査をして、もらうようにお頼みをしたんです、うん、でそのメンバーが今のオープンファクトリーのメンバー、研究会のメンバーにつながっているわけですね。やっぱりそれをね、なくなっちゃうものを写真で撮ろうと、インタビューしようってきっかけから、あのね、それが素晴らしいって気づいてくれる、ね、あの都市とか建築とか観光の学生なんで、もうものづくりはど素人なわけですよ。だけどそういう学生が感動するでしょ、撮ってきた写真の方が面白いんです。本当作ってる皆さんは、ね、工場の方もいらっしゃるので、自分たちが普通に毎日やってることが実は素晴らしい観光コンテンツ。一昨日もたまたまあのクリエイターの方とかデザイナーの方と十数名でガラスの工場に行ったんですけども、まあガラスの、まあ、我々から見ればガラス屋ですから、当たり前のことがおっしゃると道具の並び方とか、うわっと炎がボッと出るとかって、そこがびっくりする。おーって出るとかで、それで機械がガチャンガチャン回ってるっていうところが、それがなって、もうほとんどみんな工場フェチ状態ですよ。そうですよね。現場フェチ、もう道具フェチぐらいの、うん、でもそれで次にどういうイマジネーションで出てくるかっていうきっかけになるね。しかしどっか入ってるんですよ。そしてきっかけはこのスミファクトもそうですし、大田のオープンファクトリーもそうですし、この街もそうですし、まあ、そういったことを皆さんと一緒にね、やることによって新しい価値観で、これからの新しい世界観にこう結びつけられるようなものが できていけばいいなと、なんと、ね、うん、ミラノ、フィレンツェ、ニューヨーク、八倉ですね。いや本当にね、あの実は先進国なのにサービス、いわゆる観光が赤字なのってのは日本の恥だと思うんですよね。で海外の人が見たらこんないいものないっていうのに、やっぱりそれを知らしめてなかった。だ東京なんか本当に国際観光都市になれるって言うけど、どうもね、お偉い人が考えてる観光と本当にヨーロッパの人が喜ぶとかね、中国の人が喜ぶ、違うんじゃないかと思います、ね、だこういうスミファとかね、太田とかと対等でやってるようなことの方が、ね、多分喜ぶ、そういう人の方がリピーターになってくれて、ファンにまた来てくれて、住みたいとか買ってくれる人になるんじゃないかと思うんですよね。私、住みばを今回いろいろと実行委員のみんなとですね、やっていくときに、なんかちょっと一つ意識したのが、編集というところで初めての試みだったので、どういうふうにやっていいかなかなか、例えばどういう文章を発信していいのかとか、どういう、やり方があるのかって分からなかったんですけど、なんとなくその雑誌を、じゃあ住田のものづくりっていうのをテーマにして雑誌を作ると、そんな意識でいろいろやってたんですね。そうすると例えば Facebook で発信するときも、雑誌載せるってなったらこういう写真はなしだなとか、こういう言葉遣いだったら OK だなっていう、なんか判断ができるようになってて、そうするといろんな切り口テーマをもとに僕に見せてもらおうという形になっていくよ、経験値が上がってくるんですね。大変いいコピーがいっぱいあったと思うんですね。本当らしいですね。なので ありがとうございます。なのでやっぱりなんか編集っていうのをいろんな切り口を持って編集していくっていうことが一番大切なんじゃないかなと思います。あとは久米さんみたいにね、ウェブだとか広がってやっぱりいろんなイベントをそれぞれ初めてやるときにこの街も苦労されたって苦労しましたし、皆さん苦労されたと思います。でもある決まったフォーマットっていうのは外力の部分であると思うんです、あると思うんですよね。それも我々の中でね、まあ、センスかもしれないけど、逆にある程度スタンダード化して、でこれをやっちゃえば、まあ、分かんないけど墨田区でやりました、釜石でもやりました、鹿児島でもやりました、でそれぞれ、まあ、工場もあってやっぱりクリエイターがいてものづくりに関心するところがあって、あとまあちょっと厳しい商店街もあってっていうのは全国どこにもあると思うんですよ。でそれはそのもちろんこのスカンエリアでやって、さらに東京ってやつもあるかもしれないけど、そういうのをちょっとフォーマット化して、で今やっぱりその Facebook に見られるようなソーシャルメディアがあるわけですから、それをみんなで駆使してる、いかに低コストで
みんなの気持ちが入るような仕組みをちょっと作り上げていきたいと思います。いかがでしょう。いや、やりたいですね。全く同意見ですね。あの手前味噌なんですけど、というか大したスキームがまだできてないんですけど、あの機械加工のオープンファクトリーについてはですね、あの説明書を状態にして冊子を毎回作っておりまして、どなたがご覧になってもやりたいあのエリアがあれば、それをお貸しすればある程度のことができるというオペレーションの全てを記録に残しているんです。なのでぜひそういう地域がありましたらお声掛けいただければですね、直接僕らがやるやらないというのは問題じゃないんですよね。そうですね。少しでもそういうやる気な元気な地域が出てきてくれればそれでいい。これはやっぱり、ね、日本の元気になる。そう思うんですよ。そう思うんです。政治の話ちょっとまたややこしくなりますけども、やっぱり我々が元気になる、街が元気になる、それはやっぱりものづくりが元気になるというところがスタートで、でそのエリアに、例えばご覧の方から来ていただく、でそれで人の交流が生まれる、でお金も落ちる、で化学反応も起きるということがどんどん広がっていくのがいいですね。ちょうどあの木本先輩が切り開いてくれましたけれども、最後にもう一巡、そのじゃあ地域連携で、ね、何をしたいか、今それぞれの地域で頑張られてますけれども、ここにいる3人、あるいはもっと広い広がりで何をやっていきたいかという一人ずつお聞きしたいので、三田さんどうぞ。そうですね、スミパのフェイスブックページがあるんですけれども、そこにですね、先日デザイナーズビタイトデザイナーズビレッジの杉村長さんからですね、一言質問が来たんですね。でそれが私もすごくあっと思ったんですけども、今回スミパで回れる工場で試作をさせてくれるような工場っていうのは分かりますかということ、もし分かったらぜひ教えてください。でそういうところを回るようなツアーもぜひやってほしいというようなことをいただいたんですね。なんですけども、今回、そういうことをなかなかちょっと準備できてなかったんですね。でこれはなんか一つその何ですか、多分デザイナーズビレッジってそのクリエイターさんたちが育ってで実際にいろんなものづくりの試作をやるっていうのは大田区ですとか墨田区ですとかっていうような割と町工場が多いところなんかでも見られると思うんですよね。なのでそういった連携っていうのは今後できると思うし、そういうデータを共有できるということが多分、イベントを通じて、なんか意味のあることなんじゃないかなと思いましたね。そんなものを作りたいんだけど内容を共有で、ね、データベースとあとコンシェルジュみたいな ね、あの人に聞きゃ何をしてるんだ、 それならこの A さんだなと、ね、っていうのが出てくる。なんかね、ハブが必要なんですよね。そうなんです。いろんなそのニーズとがあって、で作るとこあるんですよね。これだったらおっしゃってる、これだったらあの親父でやね、この格好だったらあっちかなっていうところ、でこれだったら崩壊しなくちゃいけないけどっていうような、逆に相手に落とすような人っていうのがこういないと、大体そのね、直接やると大体トラブルになる、大体崩壊しなくて3回くらいにこれ話すけど非常に重要な、大体喧嘩になるとかほとんどのパターン、皆さんメモしておいてください。じゃあ田中さんはいかがですか、なんか地域連携でこんなことやりたいな。いっぱいあるんですけどね、地域連携というよりその僕住んでるところも港区ですし、東京都民でしかないので、あんまり行政区分なんてどうでもいいですよね。で生活者の皆さんもそうだと思います。で生活者も内側でもそうだし、外側も例えば海外のお客様、関係ないわけですよ、そんなのっていうのがあるので、できるだけ、一体でいろんな連携をしながらやりたいなと思うんですけど、その時のコツは2つあると思います。今までもいろんな行政官とか産業団体とかで連携って言いながら警戒がしてる、そうならないのは、1つ具体的な何かを一緒にやってみるということと、プレイヤー同士の交流であるということだと思うんですね。でじゃあ何やろうってことで言うとですね、先日実は、墨田区の方に大田に来ていただいて、川崎の方にも来ていただいてお話した時には、日本全国オープンファクトリーの日を作ろうよとかっていうのをしてたんですよね。いいですね。で同時開催、海外から誘客するというのも面白いなと。でそれから先ほどお話ししたように、物を作るということに対するフードと絡めたそういうところに焦点を置いた、クル東京、やっぱり、ご一緒させていただけたらなというふうに思います。で個別のことで言うと、商品開発の練習なんかで、例えば冬飲みのコンテストなんかを、3地域で一緒にやろうですね。そう、酒巡りのイベントです。飲みたいだけなんですけど、ね、
で、あのマティーニングラスコンテストというのは桑沢はあのミューズダイブでありまして、で大変面白いです。なのでデザイナー×素材で地域で受け持ちを分けてですね、太田が金属でガラスとか、木工とか、いろんなものがあるわけです。そういうことで分けてなんか共同で、それを作って、入選したら商品化をして、各地域で、の飲み屋に行くと、それで飲めるということになったらいいなと思うんですよね。いいですね。で今素材って話がありましたけれども、まあ、完全な、ね、原材料って意味じゃなくてそこに刻印したり、うん、絵を描いたりすることでブランドのせる、まあ、T シャツなんかは、ね、一番典型なんですけど、うん、それは例えばグイノビでもあれば、さっきあの木本さんもご紹介いただきましたけど、今今年は34ぐらいの蔵元、まあ、来年の年は100ぐらい蔵元を集めて酒のイベントを墨田区でやる、そういう時にその太田のいいもの、台東のいいものに、ね、その酒蔵蔵元のものが入ってたらそれそのまま海外に持っていけると思うんですよ。で同じように墨田の持ってるコンテンツでいうと北斎美術館今度27年でいきます。でも私のもう熱烈をしてるアイデアとしては、毎年ノーベル賞みたいな北斎賞やってね、世界のトップアーティストの作品表彰しながらその作品をタダでいただいてそしてその絵柄をね、台東太田墨田で使わせてもらって、さっきのグイノミにしたりね、いろんなカバンにしたりとかしたらね、これ毎年毎年作れるんですよ。だからこういう仕組みを作っていくと、ただオープンファクトリーで工場を見ていいんじゃなくて、実際に毎年買いたくなるもの、買いたくなるイベントができると思うんですよね。そういうのは、ね、あの一区でやってるよりはみんなでやった方がいいです。北斎術館期待してます。あの、僕も安い北斎何点か持ってます。あ、そうですか。今日ちょっとあのコンサルやってる人もこの中に来ますんで、後でリクエストいただければちゃんと出したいと思います。よろしくお願いします。じゃあ最後、あの木本さんどうですか。いろいろ夢があるでしょう。地域、墨田区へのリクエストもあるんです。作る側と今度はちょっと観点変えると、最終的にはそのどなたかに買ってもらうし、やっぱりビジネスとしてその工場があるのは当然物を作って売ってお客様にご満足をいただいて、その対価を持ってお金をいただくということからすると、物を作って終わりじゃなくて、実は最終的にお客様に買っていただいて、まあ、それもある面スタートかもしれないとするならば、せっかくこういうような動きのところを、もちろんオープンファクトリーも大事、こういうきっかけでクリエイターの皆さん、それからいろんなお客さんの感じ、それと感じることも大事なんだけど、それをどう広めていって、どうビジネスにしていくかというところを、やはり我々としては一緒に考えていきたいなと。で、まあ、まず一つはその情報の、まあ、共有と、まあ、関西は今の Facebook のところで告知拡散。それから2番目は、この世界、日本だけ、日本、まず日本もそうなんですけど、世界に対する発信するベースを作る。例えばですね、我々としていろんなものを作ると、海外の展示会、僕の、まあ、ギフトショーでも、インテリアライフスタイルショーでも、ミラノでも、フィレンツェでも、どこでも出展しなくちゃいけないじゃないですか。逆に世界中からお客さん来てもらう。そのコンテンツ我々持ってますよ。こういう素晴らしいものができますよ、ということで、それをビジネスにこうきちんと続けるような、その、まあ、夢みたいなことかもしれないけど、夢を見ないと実現しませんから、そういうことをこう考えてやっていく。ですから、どういうふうに告知拡散して発信していくか、どうビジネスにこうつなげていくか、でそれが世界にどういうふうにつなげていくかというところを、まあ、考えてやっていきたいなと思いますけど、ですね、これをきっかけにここにいる人ってなんかそういう会社、さっきの会社でもない、ね、あの自治体でもないプラットフォームができるような気がしてきました。はい、今のお話で海外に、まあ、ぜひご一緒に打って出たいと思うんですが、一方ではその内需の話ですごく面白いアイデアを、そうですね、おっしゃって、ちょっと皆さんに聞いてみたいんですけれども、今日皆さんが身につけているものですね、服とかカバンとかで 100% メイドインジャパンだって人どれですか。ほら、ものづくりとか好きとか言いながらみんな嘘つきだ。僕ね、この質問するために 100% メイドインジャパンだったんですけれども、中身も日本人、じゃあちょっとね、中身も日本人、中日本人そしたらじゃあ半分はメイドインジャパンってことなんです。半分ぐらいなんですよ。とは言いながらみんなロードサイドで買ってるんですよ。それが日本のものづくりをダメにしてるんです。でもね、気持ちもわかるんです。だってメイドインジャパン高いから。そこで私が発案するのは、これも墨田区の鹿島田課長にも一件ですけどね、要は墨田区にいる人だけでもね、そこで働いてる人だけでもなるべくメイドイン墨田とかメイドイン台東とかメイドイン太田着ようよということで、アパレルの世界でファミリーセールってあるんですよね。
は売上の2割か3割は社員が買ってるんですよ。これね、地域でやったらどうかって言いますね。ただ一社一社だと作ってるもんね、あの T シャツだけとかで、やっぱりコップも買いたい、ガラスも買いたいとかね、いうことがあるから、じゃあそのものづくりメンバーで、まあ、会員カード作っても何でもいいんですけど、そこで働いたりデザインしたり関わってる、ものづくりに関わってる人は全員社販価格にしよう、まあ、いくら社販価格にするかはみんな決めてもいいんですけど、アパレルなんて大体ね、まあ、皆さん知ってるかもしれませんけれども、デパートで売ってる値段の2掛け3掛けなんでしょう、工場が出してる。おかしいですよ、こんなね、お客さんバカにした業界なんです。それ逆に半額でやったとしてもメーカーはね、大喜び。で、問屋さんもやってる人から見たら半額でやってる、みんな喜ぶし、職人やる。だから少なくとも地元の人はね、まあ、海外製と同じまでは今安いから行かないかもしれないけど、2倍長持ちさせれば元が取れるんだから、そういうなるべくメイドインウォーター、メイドインタイト、メイドインスみたいなものを、こう日用のものが買っていくと。買って使って良さが分からないと、分かって、そしてみんな着てると人に伝えられないわけです、だから3年後、5年後ね、3年後、5年後ここで同じイベントやってパッとやったら、もうみんな 100% ね、メイドインジャパンで、まあ、半分以上メイドイン東京と、いいですね、いうふうにするような、ね、制度を作ったらすごくみんなハッピーになるし、オープンファクトリーで見てもらった人もね、すごく。でそのためにはみんな目を超えてくるから、さっきデザインの要素を使ったりちゃんと変えるし必要があると思って、ね、着てみてもうちょっとこうした方がいいんじゃないって言ったら、次にはそうなるわけですからね。なります、なります。こんな楽しいことはない、そして結局さっきソーシャルメディアの拡散とかと口コミでみんな買いますよね。もう広告で物を買う時代じゃなくなったけれど、一番聞くのはこれさ、これいいよ、これ着るといいよ、この靴スパイダーいいよってね、自分で地元の、しかも作ってる人のを知ってると勧めやすいんですよね。工場行ったら、ね、一生懸命手で塗ってくれてなんてね、一次産業と同じくね、ものづくりも顔が見えるもの、顔が見えるとね、3.11 以降やっぱし誰が作ってる、どういうところで作ってる、どういう思いで作ってる、物だけじゃなくて、そうですね、そこですね、まあ、大事、それはもう久米さんの世界じゃないですか、今のでちょっとまたハードルを上げていいですかメイドインジャパン、メイドイン東京じゃなくて工場行ったことあるものを着るとあとカバンに持つと、こういう器で持つっていうのを 50% 以上っていうのをちょっと3年後の目標にしましょう。知り合いが作ってるやつを着る、そう、知り合いが作ってる、知り合いの店で飲むと、そうですね、そういうのをみんなで持ち合って紹介したい、知り合いが最後食べる、そんなことにしていきたいと思いますんで、まあ今日ただ講演聞いただけではなくて、皆さんも今日から仲間ですので、いろんなアイデアを出していただきながら、面白い東京、面白い日本のものづくりを残していきたいと思います。ものを作れない人にはなりたくないし、そんな国になっちゃうとつまないですね。寂しすぎますからね。もう明るく元気楽しくいきましょう。楽しいんですか。楽しいです。我々って楽しいんですか。はい、ぜひあの仲間に入っていただければと思います。それでは最後にあのお三方に大きな拍手をお願いします。まだ大丈夫ですか。じゃあ質問もしありましたら2つ3つ受けたいと思います。いかがでしょう。はい、あ、お願いします。あ、いいですか。じゃあ、はいはい、あ、はい、本当さんに、あ、私ですか、はい、あの最終的にやっぱり最初から1万人集めるっていうところが最初の一歩どう踏み出していくのかってあたりで一番悩ましいところなんですけど、最初の1回目人集めるところの苦労とか工夫とかそこら辺の話を、まあ、そのお客さんを集めるというよりも参加メンバーを集めるというのが大事ですから、まず趣旨趣旨としてはそのやりましょう、街を元気にしましょうというのは皆さん賛成してくれるんですけども、まあ、実際まあ参加費用出店で3万円、飲食店で2000円とかいろいろハードルがあるわけで、みんなそれはそうだよね、やっぱりここの人たくさん来た方がいいよねって言うんだけど、参加メンバーはなかなか出てくれない。でそこのところまあいろいろ近隣から口説き落として話をして、でその結果1万人来たということで、最初から正直そのお客さんを、まあ、やっぱりたくさん来てほしいよねってことはありましたけども、そのターゲットとして第1回についてはですね、1万人ってことはなかった。ただ2回目3回目になってやっぱり人間欲が出てきますから、やっぱり1回目1万人集めたら次はぐらいだよね、3回目もただ3回目はちょっと話しちゃったというところ。6万人はすごいけど、今やっぱものづくりとか街づくりが人は、あの街づくり、街歩きが人は集まりますよね。集まりますね。で、あの問題はその地域がそれを受け入れられるかどうかということで、その体制づくりの方が難しいですね。そうですね。あとはやっぱりさっき木本さんもおっしゃってましたけど、食がキーワードだから、食のイベントとお酒でもいいし、食でもいい、それと組み合わせるとか、
あと隅田だとストリートジャズフェスティバルをたくさん人組みせる、うん、それ音楽イベントと組み合わせるとかね、うん、組み合わせたら組み合わせたらいいんじゃないかと思いますね。あとあの街の中でねこうイベントやるときに実はトイレがすごい大事、そこ重要で、特に女性ね、この男4人で喋ってるとトイレ全然聞いてないわけですよ、はい、でトイレ街歩いて、いいや公衆トイレでも行けばと思うじゃない、公園のトイレ公衆トイレだからパウダールームじゃなきゃありえないでしょ。だから年末の時にはあのボランティアにトイレマップ、トイレはマップはほとんど実はコンビニなんですよ、ね、あでもコンビニでねあの、はい、アプリがありますから、このエリアのコンビニがパッと出るわけです、うん、だから飲食店実はそういうところまで考えないと、特にその若い親子でお見えになったり女性の方で行くときに男だけでいくら喋ってたって、そうですよね、そういう発想にならない。でそういった方、それからあの授乳、あのお母様がね授乳するところも、あそれは一緒になってるんですか、というのはそのメンバーの中で、女性用のトイレがありますよというところ、例えば弊社なんですけど、それから授乳の場所をキープしますよというところもあるので、まあ、それからやっぱりノウハウというのはお互い共有した方がいいですね、ですね。でやっぱりこれからアンテナショップ作るとか工房ショップ作るときにはトイレ大事だよって言ったこと重要ですね。トイレかつ町の駅、道の駅じゃなくて町の駅って言葉があるそうなんですけども、ここに来ればとりあえずトイレのシェルターになるっていうだけで店見てくれますからね。ぜひねこれからお店を作りになる方屋外電源で、はい、それもイベントの時に非常に重要なので、そうです、つけていただけると街が盛り上がる、ちょっとしたノウハウですけどね。もう一つぐらい何かご質問あるでしょうか。いかがでしょう。あとは個別に、じゃあ個別にこの後まだ皆さんいらっしゃると思いますので、いろいろ交流をしていただければと思います。今日お三方は本当に後は来てくださった方ありがとうございました。素晴らしい。